Twitch プライム5月のラインナップを紹介する動画、そのままやないたい。はい、皆さんこんにちは、こんばんは、ユーロです。 Steam ゲーム楽しんでますか？5月のね、 Twitch プライムの、ゲームが更新されているので、まあ毎月やっているコーナーなんですが、ご紹介していきたいと思います。で、再三言ってるんですけど、ゲームが無料になるだけではなくて、まあ、ボダラン3なんかスキンとかね、金の鍵とか、まあ、そういうこうレアな武器をゲットできる、チャンスのある、鍵が手に入ったりとか、で他にデスティニー2なんかもありますし、まあ、エーペックスレジェンズ、フォールアウト76、最近ね、スチームでリリースされましたが、はい。で、あと、ロールであるとか、ウォーフレームであるとか、まあ、いろんな、ゲームのスキンでとか、まあ、そのゲーム内アイテムですね、それらを手に入ると。で、ウォーフレームなんかはスターターパックもありますし、まあ、リソースブースター、まあ、経験値とクレジットが、倍になりますよということなので、この2つの、オファーをゲットするだけで、まあ、ロケットスタートが切れるのかなと。だから、まあ、休日中ね、スタイリッシュな TPS をやってみたいともらえるようでしたら、このウォーフレームやったらいいんじゃないかなと思います。で、今回プライムでゲーム、なんと豪華な、ラインナップになってます。合計ね、8個のゲームが、無料になっています。だいたい4つだったり5つだったりするんですけど、8個は、珍しいと思いますね。はい、じゃあ Steam ページ見ていきましょう。まず、ヨノ、これはですね、ゼルダ風ゲームということで、このチャンネルでもおすすめゲームとして紹介したことがあったんですが、はい、ゾウが主人公で、まあ、斜め見下ろし視点のゼルダでいうと風のタクトから影響を受けているということを開発者が言っているほど、まあ、ゼルダに似た、アクションアドベンチャーになりますね。はい、非常に高評の評価がつけられているゲームです。そして、アーバントライアル、プレイグラウンドっていうのかな、はい、これが、賛否両論の、モトクロスのゲームなんですが、720円と結構買ってもリーズナブルなんですけどね、今回、まあ、セールじゃない、すいません、Twitch プライムのにラインナップされてました。日本語ね、字幕、インターフェースともにあるので、はい、日本人も安心して遊べると。で、ザ・リトル・アックルっていうのかな、はい、これに関しては自分Steam でも持っているので、おそらくバンドルとかについている感じのゲームになると思います。ちょっとね、積み上げになってまだプレイしてないんですけども、はい、2016年12月14日非常に好評の、まあ、カラフルファンタジー 2D のタグが付けられていますね。はい、まあ、キャラがしっかりしたファンタジーものの、まあ、アドベンチャーゲームっていう感じですかね。で、はい、オールドスクールミュージカル、これも再三ね、安くで買える、比較的安くで買える、ゲーム、面白い音ゲーということで、はい、こんな感じでこうコマンドを入力してね、旅をするという一風変わったゲームなんですが、はい、50曲イカれたストーリーモード、3種類の異なるチキンとのバトルで、あなたの大好きなレトロゲームへの旅をいざなうということで、はい、これ珍しいタイプのゲームになってますね。はい、レトロゲームの世界を舞台にするリズムゲーム、再現度の高いレトロなステージとノリのいいチップチューンが大きな魅力と。あ、チップチューンなんだ。じゃあもう本当にオールドスクールな感じなんでしょうね。はい、次はですね、これはですね、このアーティストの名前なんですよね。ちょっと発音が、ちょっとわからないんであれですけれども、まあ、これも音ゲーですね。このアーティストの楽曲が入っている、海外のアーティストの楽曲が入っている音ゲーなんですよね。でもこれね、すごい疾走感のある、まあ、ちょっと珍しい、3D シューティングを思わせるような、はい、戦闘機がこうずっと進んでいくみたいな、ね、感じなんですよね。で、全てのレビューも、ね、圧倒的に好評なんですよね。はい、スウェーデンのエレクトロニックダンスミュージックアーティスト、アビシーっていうのかな、はい、の名前を、関して装いを新たに登場ということで、はい、
これもラインナップされています。そして、パンカプっていうのかな、パンカプというゲームも、リリースされています。1180円で購入できる、アクションアドベンチャーですね。はい、まあ、こんな感じの画面で、はい、横スクロールアクションゲームになってますね。はい、そして最後スネークパス、これもね結構いろんなところで無料になってますし、今回ねなんかずっと毎月 Twitch プライムのこのゲームをもらってる人からするとなんかこう以前にもらったことあるんじゃないかなって思う感じなんですよね。全てが全て新作ではなくて、ずっと手に入れてる人からするとまた来たかなっていう感じのゲームでした。はい、3D プラットフォーマーカジュアルのタグが付けられています。はい、このゲームも無料で来ています。まあ、以上ね8つのゲームがこんな感じでラインナップされていました。はい、3,4,5,6,7、 あと1つありますね、すいません、あと一つありました。このゲームですね、はい、225円のこの、ゲーム、これは何て読むのかな、フラクトゥール、マインズっていうのかな、はい、不安とメンタルヘルスをテーマとする没入感の高いアーティスティックなゲームと書いてありますね。精神を表現した道のりを進んで、問題を抱える人が直面する日常における挑戦を体験してくださいということで、インターフェース字幕日本語ありですね。はい、このゲームもついてきました。以上の8つですね。はい、今回も、Twitch 無料登録して、で、Amazon プライムに入って、そしてそれを連携させることで手に入れることができるゲームなので、はい、ぜひそんなにねコストがかからないのでチャレンジしてみてください。Twitch プライムの入会の仕方については自分のサイトでも説明していますし、はい、このチャンネルでも再三お伝えしているので、そちらの動画をご覧ください。で、追加なんですけども、UBI ソフトもね、今、レイマンレジェンズとかね、アサシンクリード2なんかを5月6日まで、無料配布してるんですよね。これは Uplay 上になるんですけれども、他にね、チャイルドライトだったかな、なんかね、UBI ソフトのゲーム3つぐらい無料になっているので、まあ、そちらもゲットしてみてください。はい。ということで、以上、Twitch プライム5月のラインナップのご紹介でした。まあ、この、動画が良かったなと思われるようでしたら、グッドクリック、そしてチャンネル登録もお願いしたいと思います。ではまた、次の動画で。ユーロでした。バイバイ。